柳原かな子。フジテレビ社員と結婚、一歳上、加藤パン同期。タレントの柳原かな子、33、が、4日に、一歳年上の一般人男性と、結婚していたことが、5日、分かった。挙式、披露宴については、未定。妊娠はしておらず、仕事は続けるという。柳原はこの日、フジテレビ、バイキングに生出演し、自ら報告。3日に誕生日を迎えたばかりでバースデー翌日のゴールインとなった。関係者によると、お相手はフジテレビ社員。俳優の塚本高史、36、にの目鼻立ちのくっきりしたイケメンで、仕事に対してもとても誠実で真面目な人。と、社内での評判も高い。加藤綾子アナ、33、現在はフリー、榎並大二郎アナ、33、らと同期入社で、現在はドラマ制作の部署に所属している。放送で柳原は、一緒にいるとご飯が美味しい。芸能人の誰よりも格好良い。など、おのろけ全開。2週間前ぐらいから一緒に暮らしています。とすでに同居を始めていることも明かした。出会いは友人の紹介で、2日後くらいにデートに誘われた。と説明。交際期間は、1年で、私からお付き合いしてください、と言いました。逃しちゃいけないと思って、と、自ら前のめりに申し込んだという。MC の坂上忍、51、から、プロポーズについて問われると、指輪をパカッとして結婚してください、と言われた。と、赤面しつつ告白。指輪をはめたら爪の下にしか入りませんでした。と、指の第一関節までしか指輪が入らなかったことを明かし、今、サイズを直しています。と、苦笑いした。これまで、うざいショップ店員など、女性をシニカルに描くネタを得意としてきた。だが、舞台裏では、至って誠実でピュア。と関係者。その素顔通り、女性としての幸せをついに手にした。